こんなカップケーキもあるんだもんな。遠慮なく食べてね。今朝手紙の処分依頼がてら、すべてロイドに聞きましたよ。ここだけの話、最低ですな、あの男。おーい、聞こえてるぞ。アーナスさん、真面目な話。あんな男のために戦えるなら、どうして私の助手になれないんです？そう言われてもな。ねちっこくて軽やかさがないからだ。押しが強いのが問題でしょうね。研究対象って言われるとちょっと。だって。いやー、闇の蝶が増えましたな。そろそろ世界終わりそうですな。私は支配人さんから聞いたわ。ひどい目に遭ったわね。まあね、でもそんな日もあるもんだなって。アーナス様のそういうところ優しいっていうか、お人よしっていうか、つけ込まれちゃうのよね。そう？これだもの、心配になっちゃう。お呼びでご…それでは。よう、ジョーちゃん、おかげでいい朝を迎えることができたよ。そりゃどうも。そっけないね。さあ、俺様の何が欲しい？素直。じゃあな、嬢ちゃん。分かってたことだ。夜の力が強まってることは。
よかった。ちょうどあなたと話したいと思ってた。支配人、全聖女が使った青き祭壇の場所を教えて。全聖女候補の騎士を務めたあなたが知らないわけはない。今回その祭壇が使われることはなくても、私がそこから夜の気配をたどる。どんなことをしてもたどってみせる。ミラダの月をご覧になったのでございますね。ならば話は早うございます。全聖女の封印が解けました。再び朝が来るかどうかは夜の君の目覚め次第でございます。教皇庁はこの事態に作戦を第三段階に進める決定を下しました。私からあのお方の声をお伝えします。新たな祭壇が解禁されます。そこで力を見せればお嬢様は正式に聖女を守る聖騎士として認められるそうです。以上でございます。散々人をこき使っておいて今更テストか。それで私がしくじったらどうするわけ？当然新しい聖騎士が選ばれます。聖女を確実に夜の君に届け、新たな封印が施されたことを確認するものが必要ですから。なるほどね。聖女が犠牲になるところを見届けるのも聖騎士の役割というわけだ。誰かがそれをしなければならないのです。コストゼロで維持できるものはございませんゆえ。私のサポートをしているのは自分の意思だって言ってたのにね。結局そっち側の人なんだ。それは違います。私は中立を心がけてきました。ただ今となってはもう。私くらいしかあのお方のお声を伝えるものもおりませんので。わかったよ。その解禁された場所に行けばいいんだろう。お嬢様、どうぞご無事で。行こう。また入り込んでる。リュリーティス。カップケーキがない。いつもの場所にいつものものがないって、なんかちょっと物足りないな。
ルリーティスのだ。ルリーティスは。さあ、トイレじゃないんですか。だからレディーに嫌われるんだ、先生は。ルリーティス城なら今夜は見てないぜ。ああ、そうそう、アーナスさん、これを。何これ。黒の書にあった絵を思い出し出し、なんとなく描いてみました。あれは確かに聖女が夜の君を封じた物語を描いた聖戦の壁画の写しでしたよ。本当はその壁画を見つけ出し、あなたをご案内したかったんですが、夜の方が早そうですからな。お呼びでございますか、アーナスお嬢様。ルリーティスはどうしたの。今日はお友達のところだそうですよ。友達？またあの黒猫かな。お呼びでございますか。それでは。失礼。最近眠っても疲れが取れなくてな。
上格。
お呼び。それでは。この依り代でいいの？アクチュアライズ完了。この名前に決めた。これからよろしくね。このよりしろでいいの？アクチュアライズ完了。この名前に決めた。これからよろしくね。
浄化開始。カルノ、おいで。見える。と、これでどうだ。眠れる雫か。海の底に眠っていたはずの海賊のお宝が自力で上陸するとは信じられんな。私も信じられないよ。こんないい加減な宝探しの情報がこうも気になるとはね。情報は消えない魔物さ。一度知ったら後戻りはできないからな。手伝ってくれるんだろうな。さっき言ってた自力で上陸って意味次第かな。ジョーちゃん、懐中時計はここにあるけど、私まだ手伝うとは。眠れる雫の在りかを指してるな。でもロジエクロックは青い血と闇にしか反応しない。だからジョーちゃんを巻き込んだんだろう。じゃあ邪妖が関わってるのか。まあな。俺は眠れる雫を探しに行くが、嫌だってんならジョーちゃんは降りてもいいんだぜ。じゃあな。ロイドの言いなりはごめんだけど、邪妖が関わってるとなると気になるな。
血を吸うんだ。大丈夫か？頼んだぞ。あの男はこいつ確かに何かあるな。よし、なんて寂しい色なんだろう。心まで凍えそうだ。触るな。ロイド、昔北海を中心に暴れ回ったダリウスという海賊が戯れに人魚を捕らえ、ある宝を脅し取った。だがその後ダリウスの海賊船は嵐に遭い、海の底深く沈んだという。その人魚のお宝ごとね。その宝がこの眠れる雫。船乗りの間じゃ有名な話さ。海の邪妖どもに次々と取り付き、この島を目指す青い宝石の話は。聞いてるだけでも呪われそうな話だ。その人魚って多分妖魔だよ。それでその宝石どうするつもり？俺が譲り受ける。呪いごとね。本気？マジで呪われるよ。構わないさ。ジョーちゃんはもう関わらなくてもいいんだぜ。じゃあな。あいつ金に汚いただの現実主義者だと思ってたのに、なんでこんなリスクを。見える。
いつら血を吸うんだ。はっ、停留。お呼びでございますか。それでは。ロイド、あの宝石のことだけど。ジョーちゃんが海賊のお宝に執着するとはな。さては情報の魔物にやられたか？ああ、気になってるさ。そんな禍々しい宝石持ち込まれて、リュリーティスに何かあったら困るからね。それは心配しなくていい。呪われるのは俺だけだ。ジョーちゃんにも迷惑はかけんよ。またそんな自信たっぷりに。本当に大丈夫かな。変なことがあったら教えてよ。はあ。これも偽物か。結構偽物出回ってるんだね。それで私が見つけた3つの宝石は結局どうだったの？おお、ジョーちゃん、その説はどうも。ちょっと付き合わねえか。妖魔が本当に永遠の存在だとしたら、その身を切り刻んだらどうなると思う？邪妖なら灰になって消えて終わりだ。でも妖魔は灰からも再生する、そう聞いてる。そう聞いてるね。
話が見えないんだけど、私に言いたいことがあったんじゃないの？せっかちだな。じゃあ確信を話しちまおうか。妖魔を切り刻んで青い血を抜き、その胸を開けば、そこには妖魔の心臓がある。それは例えばこんな宝石でできた核なんだぜ。それ今まで私が見つけてきた、それが妖魔の心臓、本当なのか？知るかよ。妖魔を切り刻むとか心臓を取り出すとかやるわけないだろう。やったら国ごと滅ぼされるわ。脅かすなよ。てっきり本当のことかと思ったじゃないか。じゃあ何、この宝石はただの宝石でロイドも騙されたってわけ？仕方ないだろう。海賊の話も奴隷商人の話も女盗賊の話も魅力的だったんだ。その上、妖魔の心臓コレクションなんて話がちらついてみろ、誰だって触手が動くさ。そりゃご愁傷様。まあ宝石は上物だからな、情報量を差し引いてトントンかな。久々にいい夢見させてもらったよ。失礼します。ロイドさん宛てに郵便物です。頼んでた高級チョコレートの新作だな。これはジョーちゃんに随分こき使っちまったからな。でこっちの手紙は請求書、以下の金額を情報代として請求する、7860万リブラなり。うわー、ロイド稼いでやる。今よりもっと悪毒稼いでやる。さあカモリに行くんだロイド。ショーに誕生の瞬間を見た。さあ、おう、ジョーちゃん。商人をどこかに派遣するんだな。これでいいんだな。じゃあな、ジョーちゃん。浄化開始。
イトル来て来なさい。
それで。浄化開始。
力を示す、ね、ああ、何だってやってやるさ。
さあ。じゃあ。おい。必要な血が足りないみたいだ。また今度来よ。浄化開始。
Good luck!
くだ。つぶれろ。でい。はっ。くだ。でい。はあ。でい。うっ。でい。でほ。でい。はっ。と。でい。はあ。血を吸うんだ。チアルフィエリア。この絵は。聖女は自分の心臓ごと夜の君を。初代聖女は夜の君に花嫁として嫁ぎ、そして裏切ったのです。コリンさん、アーナス、君にはありますか。何があろうとも戦い抜く覚悟。君の聖女がたとえ自ら命を投げ出しても、その死を超えて戦う覚悟がありますか。彼女の死なんてありえない。なぜなら私が守るから。彼女自身からも彼女を守るからだ。ならば守ってもらいましょう。あなたの大切な聖女リリティス、うん、コーリンさん、あなたは混ざり者のあなたと聖騎士の私と、どちらが聖女を守るにふさわしいか勝負です。全て閉じてかかってきなさい。行くわよ、食らいなさい。油断して容赦はしない。
落ちろ。行くわよ。くらいなさい。くらいなさい。くらいなさい。落ちろ。落ちろ。くらいなさい。切り裂く。力が。リュリーティス、アーネス、よかった。コーリンさん、教えて。あなたのその姿は一体どういうことなの？教皇長は何をしようと。私の体に流れる青き血が私の裏切りにようやく気づいたのね。そう、私は選択したのよ。あの遠い日、夜の君との戦いで青き血を飲み、妖魔の力を手に入れることを。妖魔の血を。最後の願いを聞いてもらえないかしら。その彫刻のもとへ。ああ。これは初代聖女、彼女にも名はあったわ。ルードゲート、私の心の友。私は守れなかった。守ってあげられなかった。リュリーティスさん、怖い思いをさせてしまってごめんなさい。絶対に一人で抱え込まないで。アーナスのことちゃんと頼るのよ。はい。アーナス、君は守りたいものをその手で守るのよ。どんなに苦しい時も必ず道はある。逃げ道だろうが、回り道だろうが、君が行く道が正しくなる。わかった。君たちに会えてよかった。親愛なるシスターアーナスへ。聖女の封印は解け、ミラダは満ち、コーリンの闇も解放された。条件は揃った。青き祭壇への道は開けたのだ。夜とどう向き合うのか、お前の働きに期待している。妹思いの優しいブラザーより。しかし、なんというか、
俺たちだけだとむさ苦しいもんだな。何言ってるんですか。あなただってそのムササの一角を占めてるんですよ。お嬢様たちがいないと寂しいものでございますね。でもいつかはあの二人はいなくなるんだよな。そしてこのがらんとした風景が当たり前になっちまうんだ。そうでございますね。なあにしんみりしてるんだか。もうすぐ世界まるっと滅びちゃってみんな仲良くおだぶつするってのに。ただいま。帰ってきたか。ずいぶんと遅かったですね。お帰りなさいませ、アーナスお嬢様、リュリーティス様。ここ夢の中。こんばんは、アーネス。こんばんは、夢の中のリュリーティス。狂わずサフィロイダムアー
当に神出鬼没だよね。まるで世界中にいるみたいだ。お前も眠ってここに来たのか、それとも生身のままエレベーターで来たのか。お前の言葉が分かればな。改めてお礼を言わせて。助けてくれてありがとう。うん、間に合ってよかった。本当によかったよ。アーネス、あなたに聞きたいことがあるの。コーリンさんは初代聖女を守るために自ら妖魔の血を飲んだと言っていたわ。あなたはそんなことしないわよね。君言ってたよね、夢の中では嘘がつけないって。私は君を守りたい。妖魔の血が必要なら多分そうすると思う。そんなこと私が望んでいないと知っていてもそうするのね。君に嫌われるのは答えるけどね。そろそろ時間みたい。アーネスと一緒にいられて楽しかったわ。もう会えないみたいな言い方するなよ。私は現実のリリーティスが夢の中に捨てようとした心、私なんか守る価値がないってそう思わせるためにね。でももうその必要はないじゃない。現実のリリーティスはもう私を拒んでいないわ。だってあなたは私の嘘なんて簡単に見抜いてしまうんですもの。だから私たち一つに戻るの。そうか、でも寂しくなるよ。君がいなくちゃ現実のリュリーティスと私は喧嘩別れしてたかもしれない。時々その方が良かったんじゃないかって思っちゃうわ。バカなこと言うなよ。今までありがとう。この夢が覚めても君のことは忘れない。アーネス、本当はもう一つ聞きたいことがあったの。でもそれを聞くのは怖くて。アーネス、あなたはまた。またどこか遠くへ行ってしまうつもりなの。私、長い夢を見ていたの。ここではないどこかであなたと出会って、でも離れなくちゃいけなくてあなたに聞かなくちゃいけないことがあったのよ。でも覚えていないの。大切なことだったはずなのに。
のことなのに、こんなに胸が苦しい。君のことを守るよ。君が忘れてしまったことも丸ごと全部。くすぐったい。ごめん。もしもし。教皇庁からの最後の指令を伝える。青き祭壇への道を発見した。美術館の奥、星雲回廊の先にある。聖騎士アーナスは直ちにこれを制覇。新聖女リュリーティスを祭壇に捧げ、夜を封じる生贄とせよ。封印の確認をもって本指令の完結とする。成功した暁には聖騎士アーナスには自由が約束される。何にもとらわれぬ本物の自由だ。だがしくじれば世界は終わる。とこしえの夜に包まれ、生きとし生ける者は皆二度とは目覚めぬ眠りに落ちる。わかっているな。ああ。何か質問は？特にないよ。だって私は私の信じる最善を尽くすだけだ。それでこそ我がシスターだ。あんた、アーナス、君のブラザーを務められたこと嬉しく思っている。君は君の望む道を行きなさい。